皆様明けましておめでとうございました。今年もよろしくお願いします。初夢を見ました。でちょっとお正月からこんな話もと気が引けるんですけれども、それはトイレの話だったんですね。エレベーターに乗りますと隅っこの方に小さな三角形の座るところがあって、これ高齢者のための休憩所かななんつって大学でもですね、それに座ってて、扉が開いた途端に学生に笑われますがあれは実は非常用のトイレだということをその時知らされたんですね。そんな記憶があったのかもしれないんですけども、初夢でですねトイレの夢を見たんですね。でしかもそれは克明なデザインの仕事の夢なんですね。トイレ付きのエレベーターという画期的な新製品をデザインしなきゃならないというプロジェクトですね。今までにない新しい装置だから課題はたくさんあるわけです。まずそのレイアウトですね。箱型のエレベーターのカゴの奥の角に置くのか、あるいはそれとも箱のプロポーションを変えてでもですね、向こう側の壁にドアが2つあって、で そこの外にトイレがくっついているというちょっと大掛かりなモデルチェンジをしてしまった方が使いやすいのか、そんなことをいろいろと考えるわけです。で、その上で、当然ですけれども防音の問題から換気の問題ですね。この相反する条件を満たすにしたにはどうしたらいいんだろうかというようなことを考えます。例えば排気をですね、エレベーターピットの外に出すのか、あるいはエレベーターピットの中で処理をするのか、これも大きな問題です。これについては建築の構造そのものと関わってくるし、あるいは新たな排気ダクトを作るとかですね、いろんなテーマが出てくるわけですね。それについても検討すると。さてトイレですが水はどう供給するのかですね、これも大きな問題です。一番簡単に考えられるのはエレベーターのカゴの天井にですね水タンクを設置して、で、床下に排水をためると、そういう構造ですね。でそうするとその途中でトイレの水が使えると。トイレそのもののデザインがありますね。なんていうんですか、シャワー型のトイレにするのか、この時代ですと当然そうなるわけですけども、そのためにどういう構造を作らなきゃならないか、その場合、新たなその水の供給の問題も出てきますね。実際にそのシャワーを使った時の構造、力学的な問題も出てくるわけです。で、それ以上に高速でですね、最近のエレベーター非常に高速で動きますから、高速で運転しているエレベーターの中で用を足すと一体どうなるのか。でこれも今までどこでもおそらく研究したことがないと思うんですね。でそういうことも考えなきゃならない。そういう環境の中での排泄行為ってのはどうなんだろうか。自然のままの行為では果たしていいんだろうか。あるいは新たに吸引をするとかですね、言ってみれば宇宙空間での、トイレのような新しいテクノロジーが必要になるんだろうか。便座そのものはどうなんだろう。普通の形で腰掛けてていいんだろうか。あるいはそれほど最近のエレベーター揺れませんけれども、それにしてもですね姿勢を保持するために特殊な便座のデザインが必要になってくるかもしれない。ここでは今までとは違った意味での人間工学的な基準が必要になるわけですね。そして、臀部を支えていくというそういうデザインが生まれるわけですけれども、その場合の素材はどうするのか。従来の樹脂でいいのか、あるいは、特殊なそのセラミックスのようなものを使うのか、あるいは木のような自然素材がいいのかですね。その辺はおそらく試作を繰り返しながら、検証していく必要が出てくるわけですね。実際にはですね照明をどうするのかですね、これもありますし、照明によってはですね変な話ですけど、自分が用を足している時に影ができるわけですけども、でその影が使い勝手が悪くなるためには相当の光量を取っていくのか、あるいは何らかの形で補助照明が必要なのかとかですね、
そういうこともあるでしょう。で、実は大きな問題が残っていて、それはドアの開け閉めなんですね。誰もいないのであればドア、内開きでも外開きでも何でもいいんですけども、人が例えば満員のカゴの中で用を足さなきゃならない場合で、その時にちょっと失礼と言ってドアを開ける。で用を足して出ようとするとドアが開かない、みたいなことになるので、じゃあスライドドアにするかっていうとそれだけの空間はなかなかないと、じゃあどうやってドアを開けるのかっていう問題が出てきます。この辺の非常にプリミティブなところで試行錯誤を重ねていかなきゃならないわけですね。でそんなことを考えながら課題を見つけてアイデアを出し、でそれをスケッチし、図面を引いて試作をするということを重ねていきます。その実証実験は大変だし、失敗と改良の繰り返しなんですね。でそれで私は一晩費やしました。でその間に、その全てをやりきったんですね。ぐったりとして目を開ける時にですね、ふと思いついたんです。なんでエレベーターにトイレが必要なんだということですよね。これが夢だからよかったものの、実際にはですね、後でそんなもの本当に必要だったんだろうかっていうようなものを我々は一生懸命デザインしてるんじゃないかと、あるいはデザインしてきたんじゃないかということにはっと我に返ったわけですね。バカみたいなと今で思えばですね、シラフでじゃないよな、目が覚めてて思えばですね、思うようなことを真剣に考えていくという、でそんなことが日常的に実は行われてるんじゃないかというような気がしてしょうがないんですね。でそれがですね、それに気づけばまだしも、そうではなくていまだに誰も疑問に思わないでそれが続いているというようなことがなきにしもあらずではないかなって気がします。大変皮肉な言い方をすると、デザインっていうのは下手をすると、よく考えれば滑稽なことをですね、みんなでやってるというようなことにならないんだろうか、そんなことをですね年の初めに、考えてしまったというお話です。